ちはスプレアーとアイデンのベラちゃんと梅ちゃんです。ということで海外あるある、あるある、海外ある、海外留学とか海外に行くときに気をつけないといけないことは、そうそうそう、ということでということで、どこの国でもそうだけど、うん、ラーメンをして食べちゃいけない疑問、なんでスクスクってやらないといけないの、なんか音立てる方が美味しそうに聞こえるじゃん。マジやばいね、メキシコに。これはね、メキシコに限らずいろんな国でラーメンをすする音とかはダメ。全部の国か分かんない、韓国とか中国か分かんないけど、うん、人の前で歯磨きする、やっちゃいけない、やっちゃいけない。あと、まあ繋がってるけど、お皿洗うとこでやっちゃいけない、絶対。メキシコなんで、これクレメキシコ、他の国は分からない。いや、他の国でも歯磨きを人前でやっちゃいけない国があったら教えてください。うんうんうん、ね、メキシコはね、絶対ダメ。あたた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 た、どうぞ。じゃあさ、ラスト。今、いっぱいあるかもしれないけど、本当に失礼なことをした。失礼なことね。ね、うん、お金が、お金が、あの、払うときにね、払うときにお金がポンって下に置く。そう、テーブルのカウンターのとこにポンがいけない。ダメ。あ、キスだとさ、手、手に手払う。ありがとう。で、お釣りも手、もう必ず手。あ、そう、うん、そう。で、メキシコでさ、怒った人。俺に？そうそうそう。嘘？うん、なんかポーンって。嘘？それで本当に？本当だよ。俺気づいてた？気づいてないと思う。まあ、なんか、あ、そう。だから多分、いっぱい、いっぱいあると思う。普通にやったことで自然と嫌われる行為、多分誰でもあると思う。そう、日本から海外行ったり、海外の人がこっちに来たりとか、うん、しても逆パターンもあるし、うんうん、なんかもうカルチャーショックが多いよね。多いと思う、うん、ということで、あると思います。ということで、ちょっとでも海外、日本人が海外に行って、わあ、なんだこれみたいな、うん、風に見られたら、もしかしたらやってはいけない行為なのかもしれない、かもしれない。まあ、コメントにぜひ書いてくださいね。で、これ楽しんでもらったら、チャンネル登録と高評価お願いします。アディオスアミゴー。